いい匂い。
来たね。Że można się przyjechać. Nie sądzę. To się nazywa. Czemu ona wygląda, jakby miała zaraz jechać? No bo to chyba cały efekt na tym ma polegać. To masz takie doświadczenie. Ale bliżej nie podjeżdża.あのおじさん、向こうも連れてもらわんとか。白と黒の煙が出てるな。あ、上で上で上でよ。蒸気が白やろな。わー、すごい。あ、バックできるんや。バックできるんやな。バイバイって。バイバイ。水の電気ここが。降りなさい。降りなさい。なんで降りないの？そこに乗ったら危ないでしょ。俺のとこに行くか。おい、そっち危ないぞ。汽車に。うるさいと怒られるから。だいぶ。カメラで撮ってるから。すごいね。
今日も80億ですか。
この下に触れないようにお願いします。
ほら見て。ご来館のお客様にご案内を申し上げます。京都鉄道博物館は17時で閉館させていただきます。どなた様もお忘れ物のないようお帰りの際はご注意くださいませ。本日はご来館くださいまして誠にありがとうございました。またのご来館を心よりお待ちいたしております。This is a message for museum visitors. The Kyoto Thank you.